ただいまから行政監視委員会を開会いたします。委員の異動についてご報告いたします。去る3日までに森谷隆さん、田島舞子さん、高橋光雄さん、矢倉克夫さん、藤末健三さん、中西聡さん、および足立正史さんが委員を辞任され、その補欠として江崎隆さん、高瀬博美さん、蓮舫さん、杉久武さん、滝波博文さん、比嘉夏美さん、および中田博さんが選任されました。また本日、三原淳子さんが委員を辞任され、その補欠として本田明子さんが選任されました。理事の補欠選任についてお諮りいたします。去る4月4日の本委員会におきまして、1名の理事につきましては後日委員長が指名することとなっておりました。また委員の異動に伴い、現在理事が4名欠員となっておりますので、その補欠選任につきましては先例により委員長の指名にご一任願いたいと存じますが、ご異議ございませんか。異議ないと認めます。それでは理事に北村恒雄さん、園田修光さん、高瀬博美さん、鈴木宗男さん、および木田芳子さんを指名いたします。行政監視、行政評価および行政に対する苦情に関する調査を議題といたします。国と地方の行政の役割分担に関する小委員長から小委員会の活動経過について報告いたしたい旨の申し出がございましたので、これを許します。北村小委員長。